名前は西村周平です。生まれは神奈川県横浜市です。1985年ですね。昭和60年です。興味があったのは、得意だったのが絵だったんですよね。絵描くのが昔から結構得意だったんで、それはもうそうですね、好きだったんでしょうね、きっと。最初はだから漫画をこうドラゴンボールのビデオドラゴンボールをビデオに録画して、でそれをこうビデオをこう一時停止して画面を見ながらこうやって描くっていうのをずっとやってて、そしたらドラゴンボールはすごい上手くなったわけですよ。で孫悟空の顔がいまだに結構上手いんですよ。それを小学校の黒板に書いてキャーキャー言われるのが好きだった。高校の時に美大に行こうかなと。特に他に取り柄もなかったし、でその美大に行くためのなんかこうアトリエみたいな予備校みたいなのがあるんですけど、その時に、高校の時にそこに行ってましたね。単純になんか絵が得意だったからこっちに行こうがいいかなっていう感じでただ選んだだけで、案の定やめたんですけど、なんかこう別に画家になりたかったわけでもないし、なんかその美大に入ってからどういう職業になれるかっていうのを調べなかったっていうのもあるんですけど、なんか美大じゃないなっていう感じでやめちゃったんです。でもファッションには興味ありましたね。高校生ぐらいじゃないですかね。中学生まではもうなんて言うんだろう、あんまりそういうファッションとかにはなんかこう程遠かったような気がしますね。僕なかなかダサかったんで、おしゃれなお店も知らなかったわけですよね。で横浜そもそもあんまないし、で原宿まで行く勇気もなかったわけですよ。怖いし東京って。だから横浜界隈でなんかおしゃれな古着屋さんみたいなのを回ってたんで、正直おしゃれでは全くなかったですね。おしゃれに興味はあったけど実際のところ全然おしゃれじゃなかった。目立つことが好きだったんで、これはもうちっちゃい頃から目立ちたいっていうのがやっぱ根底にいつもあるんで、なんか人と違うことはしたいなっていうのはいつもありましたね。だから海外とかじゃなくて就職先とかもやっぱ一流のその美容院に就職したいとか、なんか可愛い彼女連れてたいとか、なんかそういうのでしたね。結構僕はあっさり美容師って決めましたね。っていうのもその高校の時に美容その美大に行くその予備校を辞めた時に、なんかこうなんだろうな、なんか美大から美容師になった人のなんかドキュメンタリー番組かなんか見たのかな。なんかそんなことがあったような気がする。でなんかこれだって簡単に思ってしまったと。でその当時やっぱ自分の髪とかも、要は美容院に行ってうまく髪を切られたことっていうのはそもそもなかったんです。だから必ずその美容院行った後に家帰って自分でこうやってカミソリでこうやって切り直して、なんかもっとこういう感じだったんだよなとかっていうのをずっと繰り返してたから、結局なんかそこになんかこう通ずるものを感じてしまったんでしょうね。なんかあの当時キムタクがビューティフルライフっていうドラマをやってて、そのちょっと後ぐらいだったのかな。要はちょっと美容師ブームがあったんですよ。でなんだっけ、カツラっていうかマネキンをこうハサミの練習をしながらこう切ったりとかしてる時に、俺キムタクみたいだなと思いながらやってましたね。
まあ神奈川界隈別に一人暮らしとかもその時点で考えたりとか全くしてなかったんで、まあ、家から通える範囲内の、まあ、美容専門学校で調べたらなんかこうちょっと面白い学校があって、その唯一その日本国内で唯一の国立の美容の専門学校があって、でまあ値段が安いっていうのは別に正直そこまでこっちのメリットではないなと思ってたんですけど、まあなんかこう厳しいと。ですごくなんかこうちゃんとしてるっていう学校で、神奈川では結構人気がある美容学校があって、じゃあここにしようと思ってそこを受けた感じですね。バタフライの池田さんてか、バタフライってそもそも特にその砂原さんってもう一人の女の人がいて、でその人が当時すごい人気だった小田切城の髪の毛をやってた人だったんですよ。ですごい人気のところでまあそもそも池田さん自体もすごい人気の人だったんですけど、なんかすごく個性的な人でかっこいいなと思って、でこの店に入りたいと思いましたね。もうそこしか考えてなかったから、1年生のどんぐらいだったかな、3学期ぐらい、3学期って2期生だったから2学期っていうのか分かんないけど、1年生の終わりぐらいの時からもうバタフライに髪を切りに行ってたんですよ。でまあここに入れてもらおうと思って行ってたんでバタフライの試験自体が1学期の終わりぐらいだったから、まあ、夏前ぐらいだったんですよね。だからそうもうそこに入って働こうってか、東京のおしゃれな有名美容師になりたいなと思ってましたね。決まんなかったんですね。まあ普通に僕はもうここに入ろうと思ってたんで、その1店舗しか受けてなかったんですけど、なんか入れるつもりでいたんですよ。そしたらその二次試験まで行って、まあ二次試験ってもう4人ですよ、残り4人取れいいじゃないかと思うんだけど、まあその中で1人だけ取ったんです。でそれが夏休みの時ですね。で落ちて、やべえ落ちたと。でどうしようと思って、でもなかなか諦めきれなかったんですよね、なぜか。だからなんかね何を血迷ったか絵を描いて持ってったんです。何か分かんないけど、なんかすげえ変な絵を持ってった。このぐらいでかいバタフライに持ってった。ドラゴンボールじゃなかったですね。なんかちょっとアーティスティックな絵を持って、なんかこう髪の毛こうなんていうのかな、女の人が2つこう、今でも覚えてるわ、こうそっぽ向き合ってて髪の毛が一体になってて、なんかこんなになってるちょっとアーティスティックな絵を描いて、でこれで諦めようと思った。これ渡して諦めようと思って、そしたら持ってったんですね、予約もせずに。まあ失礼な話なんですけど。で持ってったら、なんかその池田さんがわざわざ来てくれて、でなんだこれはと。でわかんないけどなんか悔しかったんで持ってきましたっつって言ってで持ってきたら、お前面白いなと、なんかこれはいけるかなとちょっと思ったんですけど、そしたら池田さんが海外旅行してこいって言われてお前なんか世界一周旅行とかしてきたらいいんじゃないかって言われて、あ、そうなんですかねっつって、そうかもしれないですねっつって言って、でまあそこで終わったんです。なんとなくそこでなんか踏ん切りがついた。なんか足りないんだなっていうふうに分かった。なんかこう違うなっていう、まあ、単純にダサかったんです。まあ苦い思い出ですこのまま海外行っちゃうかなとかちょっと血迷って先生に相談したら、まあまず美容院で経験を積んだ方がいいんじゃないかみたいな話になって、
でじゃあどっかまあ有名店の二次募集、まあ夏終わって秋なんで大概が二次募集ですね。じゃあ二次募集受けてみるかと。でまあこれもさっきの同じソースなんですけど、美容学校にある美容雑誌に載ってるよく載ってる人のお店が二次募集をやってたんで、メイクスっていうまあ表参道のお店なんですよ。でそこを受けました。なんかねちょっと変わったテストでですね、まあ普通に面接があって集団面接があって、でまあその中でまあその面接官の人は質問してくるんですけど、そこに対してまあちょこちょこっと話をするのと、筆記試験っていうのがあった。要は一般教養みたいなものをチェックするような筆記試験があって、これ意外と頭良かったんで普通にそういうのはできたんです。多分そこの点数が良かったんでしょうね単純に。とあとなんかそのファッションファッションデザイナーか、ファッションデザイナーの名前を書けと。で正直知らなかったんですね。でまあそのデザイナーの名前が入ってるようなブランドだったらもちろん書けるんだけど、なんかこれを書くのもどうなのかなと思って、その問題文にこうピーピーって斜線引いて分かんないんで自分の好きなブランド書きますって書いて自分の好きなブランドを20個ぐらいこうバーッとこう書いて、で出した。そしたら受かった奇跡。新人研修っていうのがあってですね、タカラベルモントっていうそのシャンプー会社があるんですけど、シャンプー大会社なのか分かんないけど、そのタカラベルモントっていう会社の一室をですね借りて新人研修っていうのを行うんですよ。でまあその当時いたそのスタイリストの人がまあ暇な時にこう代わる代わる来て、要はサロンっていうのはこういうもんだとっていううんちくを聞かされる。美容師になるっていうのはこういうことだと思ってたんで、もう全てを信じるわけですよ。彼らの言うことが全てだと。で社会の仕組みも知らないし、でまあこういうもんだ、ああそうなんですね、なるほど、はいって聞きながらっていうのが1週間ぐらいあるのかな。で同時に行われるのがシャンプー練習があって、その要は店に入る前にそのタカラベルモントのそのあそこでなんかこうシャンプー台を使った実習みたいなのをアシスタントの先輩がしてくれる。でなんかなんていうのかな、あの感じ、なんかこういやすごい疎外感を感じましたね。なんかこんなになんかこうサロンでこうなんだろう、それまでバイトとかしたことあったんで、焼肉屋とかまあなんかそういうところでしかやったことないけど、でもなんかこうまあ優しい先輩がいてこう教えてくれると。でなんか間違えた時にはこうまあ怒られるけども、でもなんか次からこう気をつけようねみたいなノリの環境にでいたんで、なんかがっちりした空間がすごい怖かったのですごいストレスフルっていうか、1週間そのあれを耐える。でその後まあてか幸いここ救いだったのが、僕ら同期はすごい仲良かったんです。不安とかなんかこう嫌なこととかも一応共有し合ってた。で結構稀に見る仲のいい世代だって言われてたんですね、その上の先輩たちから。でいざまだその1週間でその研修を終えてまあサロンに立つんですけど、何をしていいか全く分からないんですね。シャンプーもできないし
なんかこう掃除もなんかようわからんし、タイミングもわからんし、なんかこう全てにおいてなんか何をしていいのかわかんない。でもおどおどしてるだけで怒られるっていうそういうのをずっとあの日々を繰り返しましたね。最初特に1年目っていうのはそのお客様にそこを触れるっていうのはシャンプー以外にないので、まあそのシャンプーを経てまあカラーパーマのアシスタントに入っていくと。でそのいろいろなその、テストをクリアした後にあるのがスタイリストデビューっていう、要はそこから要は何でも自分でお客さんを取れるっていう、まあ東京の有名店だったら大体56年はかかる。まあもしくはもっとかかるところもありますね。78年かかる人もいるかもしれない。僕これはすごい鮮明に覚えてるのがまあ当時だから初めてのお客さんで要はシャンプーしかできないんですね。シャンプー練習しかしてないんで、シャンプーしかそのお客様に携わることっていうのはできないんです。だから最初に入ったシャンプーのことは覚えてますね。優しいスタイリストの厳しくないスタイリストのお客様で若い女性の方でしたね。でももう誠心誠意を込めて洗いました。それは覚えてますね。最初なんかクロスをかけるとかタオルをやるとかっていうのももうご無礼のないように本当に私どもが私ごときがやらせていただきますっていう気持ちでやりました。やったことすごい覚えてますね。ですね、カラーが全然うまいこといかなかったですね。カラーですごいチェックでつまずいて、何をやってもダメだったんですね。てかすごく緊張しいでですね、もう何か人をこう触るごとにもうなんだろう、手がもう震えるし、もう汗もダラダラかくし、今では考えられないんですけどなんかすごく緊張しいで、その様が毎回ダメだった。まあもちろん結果ももしかしたら求められてるものに達してなかったっていうのもあるのかもしれないけど、ものすごくその女性に触るっていうことに対してものすごく緊張感があって、でそれがテストに受かんなかった理由でしたね。同期がみんなカラーを受かり始めたんですよ。結構受かってて、僕だけ最後に残ったんです。でこのやっぱ1年目の最初の仕事っていうのは雑用なんですよね。でみんなでこう雑用をローテーションで回してたんですけど、要はカラーが受かっていくたびにどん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 そこから抜けていくわけですよ、このローテーションから。で最終的に残った僕一人が毎日毎日雑用やったの。っていうのはタオルを洗ったりとかゴミ出しをしたりとか、もう本当に雑用をどんぐらいかな、3ヶ月ぐらいですかね。多分僕一人残って何にも受かんなくて、でももう同期が本当にめっちゃ応援してくれて、こういうふうにやったらとかああいうふうにやったらとかっていろいろこうなんかこう手助けもいろいろしてくれてんだけど、それでもうまくいかなくて、でなんか先輩は助けてくれなかった。まあ助けてくれる先輩もいたんですけど、全員が全員助けてくれないわけじゃなくて、でもやっぱなんかすごい厳しい環境だったんですよ。で毎日毎日こうゴミ捨てと鍵閉めを
もう全てやってる中でもうなんか嫌になってきて、もうストレスがものすごい溜まってた時期だったんで、要はその一人暮らしっていうのも初めての経験だし、僕未だに忘れないですよ。毎朝当時ね倖田來未のてててててれてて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 れてててみたいな曲を目覚ましにしてたんです。あれで目が覚めるたんびにもう今日また一日が始まるっていう思いをしながら幡ヶ谷のアパートで暮らしてたの覚えてますね。でもうそれがもう完全に限界に来て、でもうそこからもうこれはいられないと思ってやめました。まあどっか入れるかなってちょっと正直思ってますね。どっか違うところに中東で入れるかなってか、その美容師なんて中東っていうのが結構あるのかなと思ってるし、実際一個上の先輩が中東だったんで、まあ中東があるのかなと思ってましたね。また面接に行くわけですね。中途採用をしてる、美容院に面接に行く。全然ダメでしたね。だからもうそもそも1年目で辞めたやつなんてもうあんまり箸にも棒にも引っかかんない。でも結局なんかね、一応見つけたんですよね。そのヘアメイクをやってる人が小さいサロンをやってる。でそこのサロンが求人募集をしてた。自分の父親に近いぐらいの年齢の人なんですか。50ぐらい、50過ぎだったのかな。で当時は本当にだから武田久美子とかの何だったっけな、なんか有名な写真集、それのヘアメイクをやったりとかジャニーズをやったりとか、結構当時はかなり売れてた人なんですよ。その芸能関係タレント関係のヘアメイクで結構売れてた人でその人のサロンっていうのがちょっと惹かれたんですよね、ヘアメイクっていうものが。てかなんか今までそのサロンワークしかやったことなかったから、そのヘアメイクっていうものにすごく興味が出た。でじゃあここちょっと話だけでも聞いてみようかな。有名店ではないし、でも恵比寿ってか渋谷と恵比寿の間にあるところで、場所的にもそんなに悪くないし、なんかその店長さんの経歴も悪くないから、得られるものもあるだろうなと思って面接に行ったら、じゃあ明日から来てよみたいな感じになって、で明日からその翌日から働き始めた。また場所柄ね何とも言えないんですけど、あそこら辺っていろんな人が来るんですよね。おしゃれな人も来れば、なんだろうな、地元の美容院みたいな風な使い方をされるパターンもあったりとか。でもその店長さんのその経歴っていうのは結構こう見応えのあるというか、こう惹かれるような経歴の持ち主だったんで、それを求めて来る人もいたりだとかで、そうだからいろんな人がいましたね。最初の有名店っていうのとは違いましたね。やっぱりまずその学生時代に思い描いてた美容師っていうのはやっぱりキムタクだったんで、路線を外れたなっていうのがやっぱありましたね。でも同時にこそのメイクスの時には感じなかった、僕に対して会いに来てくれる人とか、その話してくれる人とか、そういう2人だけだったんで、その店長と僕だけだった。だからそのなんだろうな、濃い関係っていうのはコミュニケーションが取る関係だったんですね。話もよくするし、それが楽しかった。なんかこうちゃんと美容師として見てくれてるのか分かんないけど、でもなんかちゃんと自分のことを
一なんか人間としては見てくれてる感じとか、まあ本当に年配の方なんかは僕のことを本当息子のように感じて見てくれてる方もたくさんいてですね、あのいやもう本当にそれは救われましたね。やっぱりその当時のその、ね、ヘアメイクのその店長さん自体がヘアメイクだったっていうのもあるんですけど、もともとなんかそのクリエイティブなこととかがものすごく僕は、まあ昔から好きだったのかもしれないですけど、なんかそこにすごく目が引かれたんですよね。で正直暇な店もある、暇な時もものすごいあるんですよ。2人の店だから、その店長と僕だけの店だから。でまあ僕もスタイリストデビューっていうかその切らしてもらえるようになったんですけど、でも当然客はすごい少ない時もあるわけですよ。そういう時に美容雑誌とかファッション雑誌とかをもう読み漁ってて、てかもうそれしかやることないから。でその時に防具ジャパン日本か今はのファッションのそのページがあってですね、ファッションストーリーがあって、それの部屋が素晴らしかったんですよ。でこれ誰がやってんだと、もう髪の毛じゃなくてなんかこうなんかいろんなもの使ってて、なんかすごくかっこよかった。とりあえずでこれ何これと思って見たら、それがユージン・ソレイマンっていうイギリス人の人だったんです。あ、すげえなと。で海外行ってみるっていうのもちょっとありかもなと。若いし当時24歳3歳です。だから海外も悪くないのかなって思ったんです。3年ちょっとぐらいいたんじゃないかな。海外に行くって言って辞めました。ニューヨークかパリかで迷ってて、でもその当時まあ暇な時間もあったんで、いつもその外国フレンチボーグとか見てたんですよ。てかそれぐらいしか見れるとこないから、フレンチボーグとかイタリアンボーグとか海外のその雑誌っていうのを見てて、でやっぱなんとなく分かんないけど何も知らないからパリコレっていうのしか知らなかった。じゃあファッションで言えばパリだろって言ってパリそれを決めたのが24歳の時で、当時そのまあやっぱりその何も分かんないし、海外に住むっていうことすら分かんない。でその時にまあだから要は今のまあ奥さんなんですけど、当時一緒に同棲をしてたんですね。で奥さんに彼女に海外に行ってみようかなと、行きたいかも、行きたいなぐらいな感じで言ってみたんです。でそしたらいいんじゃないっつって、その彼女っていうのは僕学生時代からの付き合いなんで、美容学校時代からの付き合いだから、要は僕が東京の有名店に入って有名な美容師になってキムタクになるっていう、要はこの願望を描いてるっていうことを知ってる人だったから、それとは今違う路線に行ってるっていうことに対してのフラストレーションを抱えてるってことは分かってたわけですよ。だから海外に行こうっていうその発言に対して、ああまあそうなるのかもなっていう感じでいいんじゃないって言ってくれた。でじゃあ一緒に来てくれるって言ったらいいよって言うから、一人じゃないんだったらできるかもって思った。で海外に行こうって思った。
まあ学校がすごい厳しい学校で1日5時間授業があったんですね。で2時間座学違う4時間座学のその間1時間に、発音矯正っていうのがあるフルマックスのコースを取ってたんでまあ奥さんも一緒にその学校に通ってたから2人でやるとまあ学費も2倍だし生活費も2倍で要は1年結局その生活を続けたんですけど1年弱ものすごい額の出費があるわけですよね。でだからこれはできるだけ早く語学を、習得してさっさと働きにならないとこれはもう貯金が尽きると。でまあ正直そんな貧乏生活もできないんで貧乏生活はちょっともうするぐらいだったら日本に帰ろうと思ってたからある程度の生活を維持しながらなんか勉強できないとダメだなっていうので、まあ、やっぱ出費はすごいかかった。だからさっさと語学を習得して働かないとなって思ってその一心でしたね最初の1年目は。来て1年経った後ぐらいですかねどっか働けないかなと思ってまあでもまあ普通に考えて単純に日系の美容院の方がいいんじゃないかなと思って、まあ、ビザに関しても学生ビザなんで、まあ、日系の美容院だったらまあ妥当かなと思ってでジャックモーザーに最初はだからもちろん雑用ばっかりでしたね。タオルとガウンとそればっかりをやってましたね。シャンプーとで、まあ、もちろん喋れないんでお客さんと話したところで別に話も盛り上がらないしそれこそ当時バニタとかがすごい可愛がってくれてましたね。フィリップもなんかよくしてくれてた。でも正直あんまり好きじゃなかったところもあるんで23ヶ月いたかな3ヶ月いたかな23ヶ月2ヶ月ぐらいでしょうね。で辞めましたね。てかもともとそのサロンワークをやりに来たんじゃないんでフランスにはここでは単純にそのフランス人と働いたらどうなるのかなとかフランス語を勉強したいなとかそのぐらいのレベルだったんです。僕はジャック・マーザーに入った時正直ここでどうなろうとか全く思ってなかった。あくまでそのもともとだからその当時のそのディレクターのその、まあ、これすごい散々お世話になるんですけどとも子さんっていう人がいてですねその人にまあ普通にもう話してでそのファッションの仕事がやりたくてこっちに来たからそっちの仕事をやります、まあ、向こうも雑用なんで僕なんてだから別にねまた違う人が雇えばいいだけの話だ。で辞めてなんかねその時にちょうどだからその友達伝いかなんかでもうそれこそ語学学校ので知り合ったスタイリストアシスタントの女の子からなんか一人日本人のヘアさんがアシスタント探してるんだけどやってみるみたいな感じでそれが一番最初の撮影でしたね。でそれにアシスタントで行ったっていうのが最初の撮影です。それがなんかちょっと特殊な撮影でですね、まあ、1週間の撮影だった。でもファッションなかなか今考えても珍しい撮影だなと思うんですけどその雑誌のまあなんか30ページぐらいあるのかな40ページぐらいあったのかなを1週間かけて撮るみたいな撮影で1週間無料で働きましたね。
でもその1週間だから同じチームでいたからこそすごく仲良くなれたっていうか、そのアシスタントをしてたヘアさんとももちろん仲良くなったし、カメラマンさんとも仲良くなったし、メイクさんとも仲良くなったし、スタイリストの人とも、もういろんなチームの人がなんか家族みたいな感じになった、すごく特別ななんかこう、僕それ後にも先にもそれしかないですね。そんななんか長期間同じメンバーで過ごしたことが。でそれがでもまさにそれが一発目の撮影だった。スタイリストさんが所属してるエージェンシーからはちょこちょこ違うアーティストさんのそのスタイリストさんだけじゃなくて他にも所属してるヘアさんがそのエージェンシーにはいるので、その他の人のアシスタントやってみないかみたいな話がちょこちょこ来て、でもそこちょこ言ってたんですけど、やっぱりいかんせんお金が稼げない、最初は特に。だからこれはこの調子でいくとまずいなと。もう1年はそもそも満額使ってるんで、でこっから2年目もずっと使い続けるとこれはかなりきつい話になってくると。だからこれはじゃあどっか違うとこ、なんかじゃあ例えばサロン、ビザが大事なんじゃないかってちょっと思った。で雑誌で見たですね、クリエーション、本当に素晴らしいクリエーションをやってる美容師さんがいてですね、マリソルさんっていうんです。その人が今まで小さいアトリエで、やってたんだけど、今度マレに大きい店を出しますっていうのが結構大々的に宣伝されてたの。まあすげえ敷居高そうだなと、めちゃくちゃおしゃれだし、めちゃくちゃ人気あるってか人気のある雑誌だし、これはものすごい倍率だろうなと思いながら、でも直接電話して履歴書を持ってって、そしたら意外と会ってくれてっていう。で一緒にやるみたいなことを言われて、当時でも全然まだフランス語も喋れなかったんで、こんなんでいいのかと思ったんですけど、でもそのマリソルは僕のことすごい気に入ってくれて、いいよ来なよみたいな感じになって、で当時だからそのマリソルが一緒に働こうと思ってた男の子一人、アレクサンドルだからマリソルとアレクサンドルと僕3人のオープニングでマレのプラステボージョの近くの店を始めた。やっぱ非常におしゃれでしたね。非常におしゃれで、やっぱ場所からすごいアーティストの人もたくさん来るし、あと彼女の作ってるもの自体が要はクリエーションだったんで、要は三つ編みでなんかこうでっかい顔を王冠のようなものを作ったりだとか、そのサロンワークとクリエーションワーク、ヘアメイクみたいな、その同時を一緒に得られる、僕にとってはもう一番の場所だった。給料も安定してる、かつクリエーションで自分でやりたいこともできる。で今まで働いたどの美容院よりもおしゃれっていうので、全てにおいて僕の中ではいい店だったんです。でフランス語も伸びるし、でそうですね、お客さんの良かったし楽しかったです。なんだかんだでもそこもね1年ちょっとですね。っていうのもやっぱりアシスタントの仕事っていうかそのヘアメイクの仕事がやっぱりメインでしたいんで、サロンワークがメインになってくるとやっぱりちょっと僕の中では違うなと思ったんですよ。だからでちょこちょこ抜けたりしてたらマリソルにやっぱ私はその3人っていうか少数でやってるから毎日でいてくれる人がいないと困る。まあ綺麗に言うとこういう感じです汚く言うとものすごいバトルをしましたけど、でもまあまあ結果的にはそういう感じで今でも友好的な関係だし、彼女に毎朝毎朝こうコーヒーを飲みながら昨日何があったんだ、昨晩はどういうことをしたんだと
っていうのを毎朝聞かれるっていうか聞いてくる。でそこで喋ってたことがやっぱりフランス語が伸びた理由だなと思うんですよね。あんなにこう懲りずに毎日バーッとこう話しかけてきて、でバーッと喋らせてくれたっていうあの環境がやっぱりフランス語を僕が伸びた理由かなと思いますね。辞めた後はですね、もうこれでアシスタントの仕事もある程度安定してたんで、まあ普通にこれだけでも生きていけるかなと思ったんですけど、何かこれも運命なのか、その前に働いたジャック・マードンのそのディレクターのとも子さんから本当にそのタイミングで電話かかってきて「あんた今何してんの?」いや辞めましたけど今まで働いてた店を」って言ったら「じゃあ来る?」みたいな感じで、今度は美容師として。でも僕撮影のことを結構メインでやりますけどって言ったら「いいよそれでも」って言って、当時だからそのちょうどジャック・マザーにいた人が辞めたんです。で一席空いてたんで「じゃあ来ないか」って言われて、でジャック・マザーにもう一回戻ってきたんです。やっぱり入りとしてはですね、美容院の美容師よりもスタジオワークやってる美容師の方がかっこいいと思う。やっぱそっちの方がかっこいいなっていうのが根本にありますね。でクリエーションをやってたりとか海外に飛び回ってたりとかショーでやってたりとか、やっぱこっちの仕事の方がかっこいい気がするので、やっぱりもともと目指したいっていうのが根底にあるから、その仕事がやりたいっていうのが根底にはあると思いますね。でも同時にそのルールがない、何でもやっていいっていう、やっぱその自由な空間っていうのがやっぱ楽しいですね、創作活動する上で。ちょこちょこはその自分に来る仕事はありましたね。なんかどっからの紹介だったのか、誰かからの紹介だったのかちょっと定かではないですけど、なんかちょこちょこ送ってくれる人はいて、でもやっぱりその有名なヘアさんのアシスタントに就きたかったっていうのがあって、やっぱ勉強したかったっていうのがあったんですよ。やっぱり結構畑が違うので、サロンワークとヘアメイクは。だからまず知らないのがすごく不安だったわけですよ。なんか仕事がバーンってでかいのが来たとしてもやれるもそのポテンシャルがないから、まず勉強がしたいっていうのでアシスタントをできる限り取ろうっていうので、パリにあるエージェンシーとか世界中で有名なエージェンシーには全部にメールをして、パリで仕事がある時には呼んでくれというふうなメールをもう1ヶ月に1回ぐらいは毎回送ってたかもしれないですね。でもその甲斐あっていろんな人からやっぱ連絡が来ましたね。で1回やれば2回目もあるし、2回やれば3回目もあるし、で3回やるとその人以外のその人と同じ事務所の人のアシスタントにもつけるしっていうのでその人たちの賞を持ってる人がいたりとかしたら賞にも入れる。なんか本当そんな感じですね。こう徐々にこう輪が広がっていってっていう、なんかみんながすごいなって思われるのを作りたい。なんか漠然としてますけど、自分のなんかこうあれやりたいこれやりたいっていう願望よりも見る人がどう思うか、そこばっかり考えてる。まあこれが果たしていいのかどうか知らないですけど、僕はそっちのタイプですね。
お客様の喜びが直で来る。これはスタジオワークにはないことだと思うんですよね。スタジオワークっていうのは結局その広告を作るとか CM を作るとかまあそういうののために雇われる人間たちなので、その単純に成果がその場では見えないわけですよ。要はこれが出て巷に出てすごいいい広告だね、ヘア誰がやってたの、この人です、すごいねって言って帰ってくるっていうもんなんですけど、サロンワークっていうのはやった瞬間に喜びがバーンと来るわけですよね、お客さんから。これはすごく快感で、またやってあげたくなるし、さらにいいものをって思うし、もっといろんな人にって思う。これはやっぱりサロンワークとスタジオワークとの差だ違いだと思うんですよ。毎月同じ人が僕にカットをしてもらいたいと思って来てくれる。これがやっぱ何年にもわたってくると、やっぱりその人にとって僕はその人の生活において必要な人なんだなって思うわけですよ。そうなった時にやっぱりもちろんスタジオワーク今でもすごくしたいし、でそれをしようとも思ってるんだけど、ちょっとやっぱ裏切れないっていうところはやっぱあるなっていう感じですね。当時は学生の男の子だった子が今ではもう人工知能の会社に入って超エリートになってたりとか、ありますね。10年の中での変化っていうのはあります。やっぱそういうのはやっぱりなんだろうな、彼は特に若い男の子だったんで、なんか勝手にだけど、彼のお兄ちゃんのような存在で、なんか弟がどんどん成長していくのがなんか嬉しいよとか、なんかそういうなんて言うんだろうな、そのお客さんのそのプライベートっていうのになんかより近づいてるっていうか、そこはやっぱりなんか楽しいかなと思います。理想だけで言うなら続けたいですね、今の生活を。サロンワークもやりながらスタジオワークもやれる。ただ両立するのはなかなか難しいかもしれないんだけど、でもそれが理想です。